じゃあと寄ってきよるやろ。あ、血出てる。一匹違うな。はい。あ、来てるけど。あ、カート。あゆ。今日の方がスルガニサイズが多いか分からん。サイズでかい？小さい今日の方が。あ、ほんま。今来てないんだ。変わってるよ。
ちゃう？餌ついてないんじゃん。餌ついてないんじゃん。お、釣れた。